タバスコを飲むなんてそんなバカな話があるわけないと思っていたら、どうやらタバスコビールなるものがあるらしい。まずはグラスにタバスコを小さじ半分、塩を少々入れ、ビールを注ぐ。そこにライムを絞って入れるというなんとも簡単なレシピ。タバスコによりビールは濁っているし、泡も立たずお世辞にもうまそうとは言い難い。果たして本当にうまいのか。半信半疑で口に含む。なんだと。ビールの苦味にタバスコの辛みが非常にマッチしている。ライムにより爽やかにもなり、ごくごくと飲めてしまう。一体これは何なんだ。飲んだ後に口に残る辛みのパンチ、それにより自然とビールを口に運びたくなってしまう。この無限ループ抜け出せねえ。気づけば俺はあっという間に一杯を飲み干していた。あまりの衝撃に放心状態。タバスコビール、悪魔的うまさの飲み物だった。